ですね、昨日は平日で、本番やったんですが、まあ、繊細な音ですね、華やかさもあります。で今日はちょっとドイツ館の脇、メナートですが、これで、もう夜なので少し静かに吹いてみたいと思います。清楽秋風光上弦、悲しい歌だねと、この歌が好きなのと、まあ、言われました。この曲と出会ったのは多分、そういう歌の祭りですね。29から5.3に向かっての祭りだったと思います。自分はその時ファゴットバスーンを吹いてたと思うんですけれど、この曲をオーケストラでやったか他のバンドがやったのかどうだったですかね。オーケストラでやるしかないか、じゃあやったんですね。まあ、ファゴットにメロディーがあったかどうかちょっと分かりませんが、清楽秋風光上弦、ドイバンスイの詩なのかな、曲は作者不明なのかな、ちょっとわからないんですが、伝承されてきた曲ですね。刻む飛秋の風だけて人暮らし古上弦、霊廊の綾は茂くして草枯れ馬は小揺れども、諸君の旗光なく鼓覚の音も今静か、上昇病扱りき、上昇病扱りき。そうですね、上弦、まあ三国志の中の、まあそうですね、諸葛孔明の心境だったっていうことでしょうかね。まあまあ、21世紀ですから、もっと明るいですね、何でしょうね、希望を託すような音楽が必要かなっていうふうにも思います。あるいはこういうもう高尚な音楽を通してまた何か感じるものがあれば、それを新しく若々しく希望の明るくですね、活かしていけたらなというふうに思います。旅人よ、いずこより来たり、いずこへ行かんとするか、月は沈みぬ日まだ昇らず、夜明け前のカオスに光求めて我進みゆく。まあ、そんな曲も作りましたね。
あうんうんを払わんとか。血も止めて我血より脇れんとするかでしたね。またこういう音楽もやっていきたいと思います。どうもありがとうございました。明日頑張りましょう。11.22の夜です。明日が11.23になります。2023年です。では。